いやーもうやばいかもしんない。このまんまいくと1日1個しか出せてないもん。この頃なんかやばいな。どうしよっかな。ネタ帳にはいろいろ書いてあるけど道具がないもん、そのやるための。どうしよう。今日やけどうざいんだよ、何もかも。今日やめたお前朝ごはんっつったか。今日やって言ったな。共犯って書くんだろ。現実にしてやるよ。乗っ取ってやる。何もかも